どうも北山水泳です。はい、今日は久しぶりの論文紹介をやっていこうと思います。今回の論文の内容はですね、50メートル自由形の速さとリクトルの強さはどれぐらい関係があるのかという論文を今回は紹介しようと思います。まあ、ハーフリ50メートルが速い選手とリクトルの強さ、リクトルが強いのとハーフリの速さはどれぐらい関係があるんだっていうのを今回は調べております。はい、この研究の内容ですね。研究内容はですね、12名の男子スイマー、平均年齢19歳、体重は75キロ平均ぐらいですね。これぐらいの選手が集まって、ハーフリの平均タイムは26秒41です。これぐらいのタイムの選手が12名で、これが、試験対象ですね。で、測定内容ですね、ハーフリのタイム、そしてバタ足、50メートルバタ足のタイムで、垂直跳びの高さで、懸垂、この4つがどれぐらい相関関係があるんだっていうのを研究した内容になってます。まず垂直跳びから見ていきましょう。垂直跳びっていうのはなるべく高く跳ぶやつですね。そちらと 50m 自由形、この相関関係はなんとありませんでした。はい、この12名の被験対象者では垂直跳びの高さとハーフリのパフォーマンスっていうのがあんまり関係なかったんですよね。はい、ただですね、垂直跳びイコール飛び込みの時になるべく遠くに飛べるパワーでありますので、まあやった方がいいことではあります。飛び込みを遠くに飛びたいよっていう選手は絶対に垂直跳びはやる必要はあります。ただ飛び込みっていうのは遠くに飛び込めばいいってもんじゃなくて、飛び込んだ瞬間にいかに水中で加速できるか、減速しないかの方が大事ですので、まあそれの方が大事なので、垂直跳びとあんまり関係なかったのかなっていうふうには思いますね。はい、次は懸垂です。懸垂とハンフリ、こちらは相関関係がありました。はい、ありました。50メートルのタイムが速ければ速いほど、懸垂の一発の上げる速度が速いってことが関係しました。つまり、懸垂の時の速度、一回で上げる速度、これが速ければ速いほど、ハンフリが速いよっていう結果になったんですね。なので、まあ懸垂ね、やった方がいいですね。はい。懸垂な、ただただこのいっぱいやるんじゃなくて、一発の速度がしっかり速いっていうのが大事です。これがハンフリと関係してきます。はい、次はキックです。バタ足。50メートルバタ足と、50メートル自由形。こちらは関係がありました。はい、ありました。なので、50メートルのバタ足が速ければ速いほど、50メートルの、自由形、スイムも速いっていう結果になりました。これはね、関係があるんですよ。バタ足と50メートル自由形、ここが相関関係あるっていうことが、この12名の被験対象では出てますので、こちらはね、キック今全然やってねえよっていう人はいたら、キックは頑張った方がいいですね。うん、頑張りましょう。ちなみに、このキック、バタ足の方はですね、この研究内容では、壁を蹴ってないです。壁を蹴らずに、跳水で手を一回もかかずに、バタ足50メートルを測ってます。はい。大体の平均タイムは40秒ですね。はい。結構早いと思います。しんどいんで、調水の50は。なので、まあ、キックと、こちらのスイムっていうのが関係性、50メートル自由形、半振りにおいては関係性があったので、しっかりとやっていった方がいいことは確かでございますね。はい、今回のこの研究内容ではですね、まあ、分かったことはですね、キック、バタ足、50メートル自由形が速い選手ほど、バタ足が速くて、懸垂が強い。この二つが、この研究では分かりましたので、まあ、陸上トレーニングやってねえぜという人がいたら、懸垂をね、しっかりやっていった方がいいのと、まあ、垂直跳びもね、飛び込みの高さ、飛び込みの遠さには必要なんで、やった方がいいです。そして、バタ足サボってる人いれば、
絶対に頑張ってください。はい、今回は以上です。しょっ。